何台が。そうだね、私一番勝敗強い。今日早い人ばっかりだし。ドラマで。いやいや、早いやろ、お前。ドラマで。行きまーす。はいよ左 OK、右 OK、右スマボール。はい。ー。ちゃいまーハルちゃんのマークがあるさ。みんなセカラしたですね。かろうじて私の後で立てないもん。ほらああ、もう。昨日ね、昨日メイドワンでみんなこう、ユージさんのは新車の匂いがするって言われて、俺の線って言われて。なんすか匂いって。車みたい。でもね、こっから新車の匂いが上がってくるんよね。わかんない。工業ちょっとこう、エンジンとかこの辺のラジエーターとかがこう温まって上がってくるそうそう新しいなんかね油がこうそうそうコーティング剤がこうちょっと温まって出てる系の匂い。だってユージさんのもう5000キロ以上走ってますよね。ちょうど今5000キロぐらい。お5000ですか。うん、早っ。ちょうど今日3000です。そう。あれ5000キロ半年ぐらいですか。まだ半年経ってないです。5月末だけんね。半年経ってないやん。同じ、よかった同じぐらいのペースだ。1000キロか。が7月だから、8、9、10、1000キロ、うん。家って人の答え言えた。自分が一番走ったろ。うん、誰よりも走っとるやろ。2年で誰よりも時間がある。2年で5万キロ、4万キロ ?4、5万キロ走ってます。やべえな。それ修正の高いバイクじゃないと乗れません。すごいね、7万キロ。はい、7です。7万。これだけはすごいな。目指して10万キロです。ねここは絵が撮れますな。ついでに入ろう。ああ、みんな行っちゃってよ。See you. あ、後ろ気なった。バイバーイ。ケツじゃ我慢できない男。いやいや。左寄る？どっちかがなくなりますよね。右に降りる。うん。あ、だよね。ほら、右に押さないんですね。オッケー。車も大丈夫よね。車もまだ後ろの方っすよ。まだ飛ばして大丈夫っすよ。まだ出して大丈夫っすよ。大丈夫？じゃあ優しいユージさん。右に寄ってください。秒で停になっちゃうんだろうけど。あら、置いてかれた。いやー、いる。どっちみち一車線になるんだ。一車線になったね。ほんと少ないな、こっちは。なんか、この間リゾタス行った時にこっち取った。ユージさん大丈夫よ。行きよるよ。怖いな。いや。わー。はい、置いてかれる。置いてかれる。音かっこいい。これ。タイヤが減るよ、ユージさん。左手に平井が見えてきます。まだまっすぐっすよ。俺全然わかんない。じゃあ先入ろう。出たー、先導。安定の先導。先導マン。生粋の先導マン。これ？こんな奥だったっけ？ここです。結構奥。ここの信号っすね。怖い。あれどこまで行くんですかね。そこじゃない？正面の方じゃない？ねえ、そこよね。うん。これ以上に高い橋になるんですか、じゃあ。そう
そういうことか。そうだね。うわ、でけえな、米。あちょっと待って。なんか私この中で転んだの見たことないのゴロちゃんやな。転んでないもん。だよね。うん。マゴロくんのは動画で見たか。ああ、うん、そうね。うん。ユージさんは目の前で。はやぶさはこける乗り物。ねえ、ユージさんもその CBR だといざという時は多分ね、バカ力が、この間ね倒しかけた。必死で止めるはず。持ちこたえた。だからそれがはやぶさだったら無理なのかもしれない。いや、今何時だ？8時42分。ああ、さすがにね、9時から行く人いないよね、あそこは。あそこはいない人がね。いや、空いてるの結構早いっすよね。休みの日はね。野島さんはもともとはバイク乗り向けのお店でも何もなかったのにいい感じらしいですかね。あの値段で儲かるんか心配だもんね。安いよね、黒島さん。コーヒーの味も美味しい。自家製ジンジャーエールが美味しかった。本当ですか？うん。なんか変わった飲み物多いよね。炭酸うん？炭酸コーヒー。炭酸コーヒーとか。なんそれ？あ、炭酸コーヒーか。ああ、うん。なんかね、変わったのを飲んだことがないから。まずいね。あとプリンが美味しい。あ、本当。プリン安いよね。うん。熊黒くんあと何分くらい？ナビ入れてません。あとね、あと13分。ああ。そんなもんか。ありがとうございます。到着8時58分。あ、回転突撃しますね。回転突撃しまんや。お、ぼちぼち。はい、ぼちぼちですね。あるかな。よっしゃ、福豆。1台？あそこに止めるの？あ、あかね？うん。はははははは。怖えよ、前向きで。え？いや、クマボール。